皆さんこんにちは、瀬戸せいらです。というわけでですね、本日なんですけれども、メルカリで売っているフルーツはどんな感じなのか検証していこうと思います。皆さん、メルカリって普段お買い物で利用したりします？私はね、結構していて、私結構本読むんだけど、本買ってメルカリで売って、その売ったお金でまた新しい本を買ってっていう。あ、そういえばメルタンもお久しぶりです。相変わらず元気です。そうだから、メルカリは本をぐるぐる回してるっていう言い方してわかるかな。いつも利用をしていたので、あんまり欲しいものを探して買ったりとか食べ物を買うという利用はしたことがありませんでした。でも話によると、メルカリでお得なフルーツが出るっていう風に聞いて、これはちょっと検証してみようと思って、この度購入してみました。と言ってもですね、実はもうすでに3つぐらい購入して、今回4つ目ですね。まあ言うても、メルカリって出品者が一般の素人の方なので、人によって届く感じが違うっていうのもあるかもしれないので、ちょっと検証のためにあらかじめちょっといろいろ購入して、で今日は4種類目になります。本当に素人の人も食品とかが出せるから、私のおすすめはいろいろやってみて、食品取り扱ってる人の中にも農家さんが出せなかった規格外のものをもったいないということで、メルカリに B 級品として結構お買い得に売ってると。でそれが結構いいなっていう風に思っていろいろやってみました。で今回私が購入したものは今が旬の梨です。でね、私もすごい探してた梨があって、鳥取県の新幹線っていう梨知ってます？もう今この時期しか出ない、8月下旬から9月上旬、本当に短い期間しか出回らない梨なんだけど、この梨をね、私初めて食べた時にこんなにうまい梨があるのかってすごい感動したんですよね。でもなんかやっぱ東京とかで探しても、もう新幹線って品種全然売ってなくて、その辺とかのスーパーでも決して東京では見かけませんでしたね。というわけでね、ちょっとメルカリめちゃくちゃ探せたら、新幹線取り扱ってる業者さんがいたので購入してみました。で今回購入したのは、あんまりね言ってしまうとアカウントとかで相手の個人情報につながってしまうので、まあ、あんまり多くは言わないですけど、鳥取県の琴浦っていうところにある梨農家さんが出品しているということで購入しました。ちょっとね、一緒に見ていきましょうか。よいしょ。さっきね届いて私もねまだね見てないんですよ。5キロですね。5キロで2980円、新幹線が5キロで2980円っていうとだいぶ安いですけどね。ちょっとじゃあ開けてみようと思います。皆さんが購入するときはやっぱり食べ物だから皆さんの判断にはお任せしますけれども、私はねなんかねすごい逆に農家さんが出してないやつちょっと怖いなと思っちゃうの。ちょっと前にニュースにもなってたよね、メルカリで出品されていた野菜かな。お店に並ぶのってさ、検査されてるじゃん。基準値内の農薬を使ってますとか、基準値内の放射線量でしたよとか、だからそういうの全部検査されたものが普段お店には並んでるんだけど、そういう検査を要はパスしないものがメルカリには並んでるから、メルカリで出品されてたもので、その規定値以上のものが出たみたいなニュース少し前にねありましたけどね。ちょっとご興味ある方はね調べてみてください。開けてみましょうか。新幹線5キロって、おお、めちゃくちゃいい。うわ、これはすごい。なんか想像よりもすごい。え、これ2980円でいいの？え、やば。純粋にめちゃめちゃ感動してるんだけど私。え、すごい。あ、これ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 。じゃん。梨5キロ。1段なので全部で20個、2980円。この新幹線ってブランドめちゃくちゃ高いんですよ。規格外で出してるものなので、ちょっと若干小ぶりかな。え、これでもすごい超大満足です。これね、今まで4回購入して、実はうち3つちょっと微妙かなって感じをずっと引き続けてたの。桃を購入した時、なんか桃ってそもそも傷むのが早いから、届いた時には1個完全に腐ってて、で日持ちも超悪くて、だから全部で3個腐った。一応そのメルカリの出品者とかにも書かれてる人多いんだけど、破格で出してますよと。 B 級品だから、ある程度何個か傷むのはもう前提で出してのこの価格だから、もうノークレームでお願いしますっていう風に出してたのね。23個ぐらいのうち3個腐ってて、あれは3980円かな。送料とかも含めてるから、すごい破格っていう価格では出されてるんだけれども、正直この B 級品具合だったら東京とかでお勤め品コーナーに出てる桃を買った方が全然いいなっていう印象だった。まず一つ目ね。二つ目は、農家さんがおそらく出品してなくて、多分自分で市場とかで買ったやつをメルカリで転売してる人のやつを買ったの。なんかそしたら結
構ちっちゃくて、規格外なのはそもそも了承はしてたけど、すっごいちっちゃかったね。で、物は美味しかった、美味しかったけど、なしです。ちなみに18個で2980円、だそれも18個で2980円でこんだけちっちゃいと、やっぱりスーパーとかの安いやつの方がやっぱ良かったかな気がしました。3箇所目はなし2キロで1600円ぐらいで購入したんだけど、1個も完全に腐ってて、それもね、なんか梨ってむしろこんなちっちゃいのあるんだぐらいめちゃくちゃちっちゃかったの。検証のために今回買ったんだけど、メルカリで出てるものってある程度はやっぱりまあ B 級品でしょうがないのかなっていうのを前提に購入してるけど、想像よりもちっちゃかった。この値段感でこのクオリティだったらもうスーパーで買った方が全然いいなっていうのがこの3回ずっと続いてたの。でも今回この4回目のこれめっちゃすごいと思う。これ小ぶりって言ってもこんぐらいをイメージしてた今まで、これの3回りぐらいちっちゃかったかな。これはすごい大満足ですね。このね、新幹線って梨、私今まで食べた梨の中で本当に感動してめちゃくちゃ美味しかったから、美味しい梨探してる方ぜひね見てみてください。というわけで超大満足でした。検証結果は、中にはやっぱり掘り出し物はある。買うんだったら農家さんが出してるもの、買う方としても安心。あとは口コミはぶっちゃけ参考にならない。なんかさ、メルカリの評価あるじゃん、届いたら結構みんなすぐつけるでしょ。メルカリやったことある人は分かると思うんだけど、ある程度食べないと分からなかったりとか、食べ物とかだと傷んでても外面で明らかに傷んでるって分かるものもあるよ、中には。でも物によってはやっぱり切ってみないと腐ってるかどうかが分かんないっていうものもあったりするから、なんかそのパターンとかも結構あったのね今までは。あんまり口コミの評価数がめちゃめちゃいいからって物がいいとは限らないなっていうのは学びだった。あ、ここは信頼できるなっていうところ見つけると、また来年も買おうっていう気分になりますね。検証結果、一番最後に来た梨すっごい良かった。だから以前来たのとかね、明らかに素人が梱包してる感じだったもん。メルカリフルーツいいところを見つけられればすっごくお買い得で、めっちゃいいなって、私超大満足これ。超いい買い物した。というわけで皆さんもメルカリでフルーツ気になる方はチャレンジしてみてください。これからもアラさんの気になる情報、アラさんのお得情報をご紹介していきますので、ぜひ高評価とチャンネル登録よろしくお願いします。というわけで瀬戸せいらでした。バイバーイ。